はい、金沢です。今回もフレさんと一緒でございます。クエストはこれですね。天見るごとく、食を見しでいいのかな、食でいいのかな、食でいいのかな、食。はい、行ってみようと思います。よいしょ。皆さんね、お上手な方ばっかりなので。天空山かな、天空山ってことはあれいらないですね。曲やし玉がこれで。今回はランスで挑戦してみようと思いますよ。ランスも割と綺麗はしてませんけども、使い慣れてる武器ではありますね。はい、というわけで今回ご一緒してくれるのが、アンタレスセブンさんとオーさんとシャークさんですね。はい、それではよろしくお願いします。アンタレスセブンさんのね、麻痺無脂肪は安定してノリと麻痺と交互にやってくれるんで大変助かるんですね。コウさんとシャークさんはちょっとね、まだね一緒にやってる時間が少ないんでね。ただコウさんはいろんな武器使う方ですね。それとシャークさんはハンマーなのかな、ハンマー使いさんなのかな。よいしょ。ハンマーもね、私苦手なんでね、何してる。おっ、まだ戻るか。今回はね、今回はっていうか、セルレディオスの武器で来てますよ。邪魔だな。もうちょっと。終わりますよ。よいしょ。ハンマーさんいるんで頭を強化します。切りましたね。今回は設定なんですかね。割とシュッと切りやすいですね。やりましたな。早い。お疲れ様でございました。
力出ましたな。痛いよ。突進生肉が。よいしょ。シャークさん早いな。突進生肉。助かりますな。よいしょ。はい。上にいるのかな。あそこに出てくるのか。あそこに出てくるの。一応探してみますか。あそこに出てくるっぽいっすな。違うのかにゃー。どっかにいるな。どこ。誰かサインして。これコウさんのところだからか。あそこに湧いて出てくるんですね。よいしょ。一応ジャンプコーヒー狙ってみようかな。上手に乗れました。よし、間に合った。金ピカバネになったのかな。そうそう。届いてない。よいしょ。チンチンと。出ましたね。なんかで激励欲しかったような気がするんだよな。お疲れ様でございました。コスモライト、コスモライト。コスモ、コスモ。
早かったですな。というわけで、なんか長い名前の声でした。ありがとうございました。よろしくお願いします。